今日届いたばっかりですね。ここがね、メキシコですよ。1回目のご飯無事食べました。ちっちゃいですね。小桜と間違えるぐらい。はいはいはい、元気はいいですよ。はいはいはい、何してんのあんた。こっちは同じ小桜じゃなくて黄金なんですね。やっぱ分かるみたいですね。毛づくろいしてあげてますもんね。これ鳴き声でね飛んできましたよ。着いた時に箱を開けたら。はい、次は今度はお昼過ぎたらねご飯にあげるから。このぐらい元気なら大丈夫でしょうね。今日からまたしばらく家族が消えました。よし、あんたはダメ、危ない、噛んだらダメだよ。こう入ってきなさい、あんたここ入ってきなさい。入ってコロコロコロね。入ってコロコロコロ。また来た。あんたも入っとくか。ここ入りなさい。そうそう。入ってけ入ってけ。よし。前からね。はい。前からちょっとごめんなさい。また邪魔しようね、あんたは。悔しいか。